はい、たくまです。さあ皆さん、夏休みも終わっていよいよ9月秋に入ってきました。今日はですね、受験に向けて秋何をすべきかということをお話ししていきたいと思います。で、夏休み入る前にですね、夏休みにやっておいてほしい勉強、各教科別でですね、ちゃんとお話ししたものを出しましたけれども、きっとその動画を見てくださった方はですね、夏休みしっかり基礎の部分ですね、各教科それぞれいろいろやってくれたのかなというふうに思っておりますが、きっとですね、いや俺は夏休み正直思うように勉強できなかったっていう人も結構いると思います。ですから、そういう人、まだ基礎が固まってない人っていうのは、その動画を改めて見てですね、夏休みにやるべきだったことをですね、今からでもまだ遅くありません。この9月中にしっかりとその部分っていうのを仕上げて、追いついていけるように頑張ってみてください。この動画ではですね、夏休みの基礎はもう固まった人たちに向けて話していると思ってください。で、ここから何が必要かと言いますと、皆さん今までね、必死に夏休み終わるまで基礎を固めてきたわけです。ですから、まあドラクエとか RPG で例えると、必死にこう皆さん武器をなんか作ってたわけです。戦うための武器をね、あれこれあれこれいろいろ自分の身につけて、これが合うかな、どれが合うんだろうっていろんなことを知識として身につけてきたわけですよ。これからはじゃあ何かというと、最終的に戦って倒さないといけない。武器は皆さんもう持ちました、作りました。で、ここからはじゃあその戦い方、その武器を使ってどういうふうに戦っていくのか、その練習をしないといけない。ということは何かというと、実践、応用問題を解いていくということになります。この後でまた各教科別にそれぞれ話そうとは思うんですけれども、全ての教科に共通することは、過去問を使って問題演習をしていくことですね。じゃあいきなり二次試験の第一志望の大学の過去問解かなきゃいけないのかっていうと、そうではなくて、例えば僕みたいな慶応とか早稲田とか受けたいって思ってる人は、まずその一つ下のマーチですね、マーチのをしっかり解いて、ある程度解けるなっていう自信をつける、あるいは解けなくても、あ、ここは固まってないんだなっていう一つのですね、まあ材料、自分の苦手なところを把握するのに使えます。で、もっと言えば、そういう一つ下の大学にプラスして、僕はセンター試験の過去問っていうのもここではやってました。で、センター対策は正直言って僕はまだ早いと思います。現役生でもまだね、今からやってると二次対策する時間がないので、11月入ってぐらいからセンター対策でもいいのかなと思ってるので、センター対策という意味ではないんですけれども、やっぱりセンターの問題っていうのは基礎を確認するのに非常にいい問題が揃ってますので、各教科ですから、まずこの時期にしっかり一つ下の志望校の大学だったりとか、センター試験の過去問を解いていくことでですね、実力をどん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 伸ばして、基礎をしっかりアウトプットで固めていくっていう作業が重要になってきます。では教科別にお話ししていきます。まずは英語です。さて、これまでの勉強できっと単語や文法、あるいは英文解釈までしっかりとやってきたっていう人もいると思うんですね。じゃあ秋何が大事かというと、ここからはもう徹底的に長文読解です。実際皆さん、どんな大学を受けるにしても、きっと長文の配点が一番高いはずなんですね。ですから、ここからその長文読解力高めていくことが何より重要になります。で、僕の感覚だと、この秋はですね、毎日1台は絶対長文を読むようにしてました。これは受験本番までです。なんでかっていうと、英語って日本語とは全く別の言語じゃないですか。言語で大事なのって毎日触れることなんですね。で、その毎日触れるっていう感覚をやっぱり常にもう受験まで持っておくっていうのが大事で、これから先はですね、1台は最低1日解く。で、そんなに時間もかかりません。1台だったらね、別に問題集の何かでもいいですし、過去問の題文一つでもいいし、センターの最後の長文だけでもいいので、とりあえず長文を一つやっていく。だいたいこれで復習も合わせてですね、30分ちょっととかそれぐらいでできますのでね、それを徹底してやるということと、早稲田や慶応なんかを受ける人はもう一つ、ここでね、やっぱり単語帳がより難しいの一つ必要かなと思うんですよね。まあ今まで使ってた、まあ、単語だったりとか、皆さんシスタンだったりとかターゲットとかいろいろあると思うんですけれども、そこにプラス、例えば速単上級だったり、僕はまあリンガメタリカも使ってましたけど、このあたりをうまく併用していくことで、さらにボキャブラリーを増やしていく、この作業も重要ですので、合わせて行ってみてください。で、早稲田や慶応別に受けないよって人は、今までやってきた単語帳をしっかりずっと繰り返す、受験まで。で、しばらく間開けちゃうと忘れてしまうので、これは早慶受ける人もそうですけど、今までやった単語帳もしっかりと復習をしておく。で、これもめちゃくちゃ時間かかると思うかもしれませんが、一回ちゃんと覚えてれば、あとは復習でパラパラパラって隙間時間に見直すとか、週に1回全体をさーっとさらうとか、それぐらいの感じでやればそんなに時間もかかりませんので、ぜひこれはやってですね、最後まで今持ってる単語力っていうのは受験本番まで落とさない、完璧にしておくっていうのが何より重要です。
では続いて数学です。数学はきっと夏休みとかを使って青チャートなんかでね、しっかり回復の基礎を暗記していったと思うんですね。じゃあそれをうまく組み合わせながら今度実践に使っていくということで、こちらもですね、志望校の過去問、あとはまあ練習がてらセンター試験をちょろっと隙間時間に解いてみたり、あるいは参考書、問題集を使うとしたら大学への数学1対1の対応ですね、それからプラチカなんかを使うのがおすすめです。で、解放暗記の時は別にいちいち全部書かなくてもいいよっていう話をチロッとしたんですけれども、この段階ではしっかり全てですね書いてほしいんですね。で、なんでかというと、やはり回答した中で例えば大事な一行が抜けてて大きく減点されるとか、そういうことも大いにありえますから、しっかり自分の中で全て書いてですね、で先生なんかに見てもらって、この回答はどうですかとちゃんと添削してもらうっていうのが重要になってくると思います。では続いて国語ですね。国語、まずは現代文。現代文も実は僕英語と一緒で毎日1日1題は必ず解いてました。で、これも一緒で、普段本とか読まない人ってやっぱり長い文章に触れてですね、問題を解くっていう作業って結構苦しいと思うんですね。毎日読むことによって徐々に徐々にスピードも上がってきますし、いろんなジャンルの文章に触れることでいろんな知識もついていくっていうことで、必ず僕は1題解くようにしてました。続いて古典、古文漢文ですね。これもですね、夏休みまでに基礎、つまり今文法だったり句法とか単語終わってるよって人はこれから演習に入っていく。僕だったら古文上達 Z 回のものを使ってましたし、あとは漢文道場あたりを使って演習をしてました。国語もですね、やっぱり英語と似ていて、今まで得た知識っていうのをいかにアウトプットするのかっていうのが大事なので、これからは問題演習にしっかりと時間をかけるべきだと思います。では最後に社会ですね。僕は選択科目は日本史だったんですけれども、これもですね、やはりアウトプットが非常に重要になってきます。いくら暗記してると思ってもですね、実際に例えば書けなかったりとか、説明ができなかったりとか、いろんな形の形式で聞かれた時に答えられなかったら、そのインプットしてきたものってあまり意味がないです。で、ありがたいことに日本史なんかっていうのはやっぱり暗記科目なところもありますから、いろんな大学のいろんな学部のどんな過去問を解いてもですね、勉強にはなるわけですよ。だからいっぱい材料はあるので、いろんなところの問題を解いてみるのっていうのはありだと思います。で、それに合わせて、まあ、僕が主に使ってたのは実力をつける100題を使ってたのと、あとはですね、テーマ誌文化誌っていう、これも Z 回の参考書ですけれども、これでちょっとね、頭の中を今までは時代の流れに沿って通信してたのを、じゃあ今度テーマごとに、例えば女性誌だったりとか、貨幣誌だったりとか、社会運動誌とか、ちょっと違った視点で勉強していました。で、きっと現役生は、いやまだ学校で授業やってて通信も終わってないよっていう人も多いと思うので、とりあえず今まで勉強してきたところっていうのは多分通信もある程度できてると思うんで、そこのアウトプット、問題を解く、そしてこれから勉強することに関しては授業とともにですね、インプット、そして問題演習を繰り返して、しっかりそこの時代っていうのはもう授業と同時に定着させていく、これぐらいのスピード感でいかないと作用足りなくなってしまうので、そのあたり意識してみてください。はい、ということで教科別に話していきましたが、じゃあセンターだけで使う科目はどうすればいいのという質問ですけどね、正直言ってまだ先、さっきも言いましたが11月から先でいいと思います。きっと皆さん今まで定期テストなんかではその科目も勉強してきたと思うんですね。で、その蓄えもあったりするので、センター試験の対策っていう意味ではもうちょっと先でもいいから、それよりもやっぱり二次試験とか次第の試験で本格的に使う科目っていうのを重点的にやるのが何より重要だと思います。きっとね、夏いっぱい勉強したんだけどそれがちゃんと身についてるのかなって不安になってる人もいると思いますが、ここからです。この秋の実践演習を踏まえて飛躍的に伸びていきますんでね、ここはしっかり踏ん張って頑張ってみてください。それでは今日はこの辺で。